どうも、超絶イケメンです。私は今日は今ね、千葉県の利根運河とかいうところに来ます。利根運河だからね、ポメ運河じゃねえかね。ポメ運河ってポメラニアンが泳いでるのかって話だけど、利根運河、まあ、知る人ぞ知る、まあ、釣りの秘境ですね。はい。で、まあ、初めて来たんだけど、まあ、風がすごすぎて多分今日釣れねえけど、一応まあイケメン散歩っていうことやね、まあ、散歩動画になるのかな。でね、俺最近ね、まあ、ダイエットしてさ、もうこんなにね、スレンダーボディになったわけですよ、こんなね。危ねえよ、危ねえ。で、髪型もめっちゃ見られてんだけど、髪型も含めて、なマスクするとさ、なんか相棒に出てた成宮君にそっくりだってさっき言われるんだよね。まあ、確かにね、コロナでマスクするようになってからやたらモテ始めたんだよね。もしかしたら鳴宮君と間違われてる可能性もある。はい、ということでね、今が早速ね、釣りをやっていこう。まあ、風がすげえから釣れると思うけど、まあ、イケメン散歩動画っていうことでね、よろしく。はい、ということでね、僕の獲物はこれですね。はい。もう、僕はこれ一本で、もう戦い出てます。はい。もうこれで、バスも、ナマズも、ライギョも、ね、アメリカンナマズも、女も全部これ一本で釣れます。あ、最後の。女性はこっちの竿で釣れますね。はい、こっちのもっこりで、はい。ていうことをね、もう、探しまくった入り口は分かんなくってね。うん。もう思いっきり人に見られてるけども気にしないで。さっきね、めちゃくちゃしょんべんがしたくなったもんで、まあ、申し訳ないけど、達者したんですけど、そしたらね、思いっきりね、ジョギング中のね、女子大生4人に見られましたね。うん。写メ撮られてね、今夜ね、ツイッターでアップするって言われたからね、やばいっすね。はい。なんとかね、やめてください。お願いします。はい。で、どっから帰ればよかったんだろうな、俺、わかんなくてさ、この辺よく死んねえから。利根運河っつってもね、10キロぐらいだからね。多分これ、釣りのポイント、この辺じゃないだろうな、多分。俺は知る限り、こういう感じじゃなかったな。うん。YouTube で見たんだけどね。うん。ちょっと釣りできそうな場所を探します。さすがにね、ここで釣るのは難しいね。うん、これちょっと難しいわ。うん、ちょっと探すんだポイントをね。はい。お、これは見てください。ほら、ベッドが捨ててある。多分誰かここで青缶してますね。青缶、ちょっとおい、誰かここで青缶やった人、ベッド忘れてる。ベッドっていうか、ソファーか、ソファー。クッション忘れてるぞ、おい。持って帰れ、この野郎。ああ、なんか、人の歩いた跡がありますね。ずーっと椅子地にね。うん、こういう場合っていうのは、ここで釣り人がね、釣ってる可能性があるんですよ。ってことは、ここがポインティングの可能性が、かなり高い。うん、とりあえず行ってみますか。はい。あ、ここでは釣れませんね。うん、なんかもう俺釣り人だからわかるけど、これね、そこに何も沈んでなさそうなところは釣れないから。ね。はい。皆さん、事件です。トラブルです。何気なく降りちゃったんだけど、ここね、結構な傾斜でね、すげえんだよ、坂が。傾斜が高すぎて、登れない。やばい。降りたはいいけど、登れない。ほんとズズズズズってね、なんだ、ズザザザザって滑るように降りてきたんで、降りたはいいけど登れない。どうしよう。じゃあレスキュー隊でも呼ぼうかな。登れねえよ、ここはちょっと。降りたはいいけど、ちょっと上がれねえよ、これ。ちょっとレスキュー隊呼びます。はい。ああ、そろそろ積んでてやべえな。一回も投げてなかったよ。あ、たまたまね、向こうにいるね、犬の散歩してるおばさんとね。移行方向が一緒だからね。怪しい目で見られてるね。なんか俺、なんか、ストーカーかなんかの間違えてるかもしれない。はい。利根運河の脇の土手を降りてきました。はい。なんでかっていうと、なんか怪しい川を見つけましたね。まあ、こういうとこの方がいるんだよね。逆にね。うん。ちょっと投げてみようか。ね。
誰だよここで釣れるって言ったやつ。さっきね、謎の女性にね絡まれましたね、絡まれたっていうかね、いきなりね手を振って寄ってきましたね。なんか こんにちはって言って、なんかね多分30歳から40歳ぐらいかな、30歳から40歳ぐらいの女性だったんだけど、マスクしてて、ただね、目立ち鼻立ちからね、多分まあ綺麗と言っていいのかな、多分わかんない、鼻から下が見えないから、こんな感じだったから、でね、まあスタイル良かった。でね、なんつうんだろう、何が釣れるんですかって言われて、いやナマズですっつったら、え、ナマズって悪い子なんですかって言われて、いや悪くはないんじゃないですかねつって、ああよかったっつって去ってったんですよ。まあ、多分健全者だとは思うんだけど、まあいますよね、ああ人ね、いるよ、いるいる。もうポイント探しすぎて、ポイント探しすぎてお前、もう足がもうペニが棒のようになって、ペニが棒じゃない、足が棒のようになっちゃってるよ、もう疲れたよ、もうポインティングねえぞ。だ場所が悪いんだよこれ、多分場所が、俺がね YouTube で調べたらね、もうちょっとこの護岸が整備されてないね場所があったんだよね、アスファルトじゃないところが、多分俺来る場所間違ってるね、これ多分。ただね、そこの土手の道がね一通っぽくてね、向こうに行けないんだよな、ちょっともうちょっと調べなきゃダメだな、もう夕方だからもう帰ります、帰るわ、はい、ということでね、明日もあるんでね、もう帰ります、はい、帰るんでね、別に何だろう、魚を釣ることだけがね釣りの目的じゃないんだよね、やっぱその何だろう、初めて来る場所でさ、いい景色に出会ってさ、ちょっと頭のおかしそうな女性に出会って、あとまあタッションしてるところをさ、なんか女子大生っぽいグループにね写メ撮られて、まあツイッターに上げられちゃうとかね、もうそういうこともね、まあ目的なんですよ釣りの、ということでね、皆さんもこのね利根運が来たらどうでしょうかね、はい、ということでね、鳴宮帰ります、じゃあな。